お祈りを。我が先祖にな。これからする諸行の許しを請うておった。ご先祖は何と。声が聞こえぬ。ご先祖にはできぬお務めゆえ、あえて黙っておいでなのでしょう。姉の居所が分かった。菊池家の古い砦だ。ご出立を。もう功を切らしてしまったからな。祈りをあげられぬ。菊池の館はこっちだ。よく見つかりましたね。姉は池田殿の家に入ってな、菊池家の老頭であった。近くの山の麓に親方が。姉はいつも自分の館を欲しがっておったな。菊池家も駒田で滅んでおります。姉は館を乗っ取ろうと企んでおるのだろう。足立家を奪い損ねましたから。話によるとある一族が京を構えたらしい。家紋はあの文のものと同じ。姉君か。今は館を流民の仮住まいにしておるそうだ。故郷を失う辛さがわかると申して。まことでしょうか。突き止めてやろう。姉君が故郷を失ったとは。結婚して家を出たに過ぎん。池田殿は老頭では。ああ。なぜ妹のあなたが武家に嫁ぐことになられた。幼き頃族に押し入られたことがあってな。私は太刀を手に取り、姉は隠れた。族どもを片付けた後、足立殿率いる侍衆がやっと駆けつけてきたのだ。姉は一目で足立殿を気に入ったようだが、見初められたのは私の方。嫉妬の末に裏切りに行き着いたのか。昇進を癒してやりたくて池田殿との結婚を後押しし、姉は北へ嫁いだ。池田殿とはお知り合いでしたか。前妻に先立たれたが、優しき男と評判であった。優しさなどいくらでも取り繕えます。何を申したい。なぜ姉君は今になって復讐を企てたのかわからないのです。これだけ分かっておればよい。姉は我が一族を殺し、今日その報いを受ける。姉君が裏切る兆しは。近しい間ではなかったが、お互いを思い合っておった。公の場でも姉を見かければ挨拶を交わしていたぞ。まさかこれほど憎まれておるとも知らずにな。あの日は親方にいらっしゃったのですね。朝から館に来て菰田からの知らせを待っておった。夫の安否に気をもみながらな。あの時初めて姉と分かり合えた気がした。私の孫のために土産を持ってきて懐かれていたのに、最後を見届けに来たとも知らず、まんまと迎え入れてしまった。足立家の嫁子らは賊と戦ったようですが。戦ったのは私と嫁らで、姉は孫と馬屋に逃げた。その後姉らしき骸を見つけた。誰の顔かわからぬほどに潰されておったが、金色の帯で姉だと思い一族の墓に埋めたのだ。あなたが生き残ったことを知り、偽の骸を作った知恵者です。私を生かしたこと悔やませてやる。もう着くぞ。馬を降りろ。ここからは歩く。
万兵がおるな。ご用心を。流民ばかりの場所ならば何があってもおかしくありません。花はどこにおる。マザコが来た。殺せ。切り捨てろ。来ます。民をかくまっておった。あれはただの隠れ蓑さ。姉上、姿を見せろ。殺せ。援軍です。人殺しに使えるのか。出てこい、臆病者。道場まで押し通れ。次から次へと。どうでもいい、皆殺しだ。花はどこだ。山の上の館です。妹が会いに来たと伝えろ。姉君を何といたす。やられたことをやり返す。ご家族であっても。私の家族は死んだ。あれはただの人殺しだ。姉上、さあ出てこい。来たか、政子。姉上だと騙し、私に誰を埋めさせた。猛虎に殺された百姓の女だ。泣いてやったか。よくも全てを奪ってくれたな。息子の嫁に孫だけ。それのどこが全てだ。足立の死は猛虎に奪われ、お前も殺し損ねた。だがやっと本当に全てを奪える。殺せ。ここは食い止めましょう。助かる。そちらの精鋭を出せ。Hey!
よくも息子の嫁を、幼い孫を、一族を殺してくれたな。お前の所業に比べれば安いものよ。私が何をした？奪ったではないか。館から追い出し、心を寄せる男をさらい、飲んだくれを押しつけ身も凍る地へ送ったのはお前だ。永劫に続く苦しみを受けてもなおこの生き地獄はお前にはわかるまい。お前が押しつけた地獄だぞ。いずれも私の咎ではない。何を言う。知らぬふりをしておったくせに、殺しに来たのだろう。切りたければ切れ、苦しみが終わるのならば本望だ。始末をつけるのは私ではない、己自身だ。お前も地獄を味わえ。皆を痛む代わりに笑い合って過ごした日々を心に浮かべようと努めたが、見えるのは姉の顔、それだけだ。これが生き地獄なのか。いえ、敵を討ったではありませんか。ご一族のため、その命をかけて、もう安らぎを求める時です。この道は安らぎには通じぬ。ではどこへ。どこであろうな、このまま歩みを進めればわかるであろう。それは修羅の道です。もう遅い。だがお前が呼ぶなら手を貸すぞ。お主の年の頃、わしは次の長尾忠頼と言われておった。先生ならば当然でしょう。政治を抜かすな。腕がいいだけだ。先生には感謝しております。かつてわしは鍛錬に明け暮れ、家族を持ついとまもなくてな、巴を後継ぎにしたかったが、あやつの所業は許せなかった。お察しします。わしは弓に生涯を捧げ、弓はわしの名を世に広めた。だが弓は所詮武具よ。家族を持てばよかった。先生。わしのようになるな。クロードに飲まれてはならんぞ。巴は神館におる。蒙古を率いて名声を得ようと駆け回っておるわ。ならば必ず捕らえましょう。捕らえて始末をつけねばな。
丸焼けだ。火矢を使ったな。これは日本の矢、叔父上の陛下。背を入られておる。今日疲れたのか。犯人は島の者だ。おそらく集団。先生ならば話は別だが。ご無礼をいたしました。俺に忍び寄るのは進めんぞ。ここの猛虎を殺した者のお仲間かと。その方は侍で、年老いた弓取りでした。石川先生だ。どこにおる？確か1日か2日で我が家に戻るはずです。そなたの家に？飯も暖もありますので。何の御用か存じませんが、下級のご様子でした。巴の足取りがつかめたのか。家はどこだ？この近く。じきに吹雪くので、まず私の罠を調べ、それからお連れします。よし、共に行こう。名は何と？松と申します。先生から何か聞いたのか？いいえ、何も。無口なお方なので。相変わらずか。まさかお侍にお会いできるなんて。戦は思わぬ縁を生むな。これを機にぜひともお伺いしたいことが。申してみろ。人の生き死にを左右できるお力を得られて、どのようなご気分？戦の最中、死に向かい合うと時は遅くなり、耳ざとくなる。敵の息遣いも葉を撫でる風も聞こえ、そして色も鮮やかさを増し、鋭く美しくなる。それは意外なお答えでした。あれ、私の罠です。すぐに調べろ。先生が立ってしまう。ああ、体仕掛け直します。そなた狩りをしてはどうだ？狩りだなんて私にはとても。では餌を変えてみろ。そのつもりはありません。餌は何だ？獲物をその気にさせるだけ。それは愉快。男でも釣る気か？次を見に行きましょう。貴
北の暮らしは辛そうだな。どこも同じ。私は南から逃れてきました。連れは？父も母も幼い頃に。以来一人で生きています。あなたは立派なお生まれでしょう。志村殿の甥だ。志村？まさかあなたが噂のクロード？でももののけのごとき背の丈だったはず。嘘だ。猛虎をたばかるためのな。それはつまり大げさな話を広めたということですか？勝つためなら卑しき真似もせざるを得なかった。誰もがそう。早く任せろ。飢えておるな。お主らどうか見逃してください。人の獲物だろう。お許しを。ひもじくてついもう何日も木の皮しか食っとらんのです。持っていけ。ありがとうございます。逃がしたのですか獲物まで。飢えた島民だ。敵ではない。噂とは別人のようです。全てが誠ではないぞ。じきに空が荒れる。罠は残りいくつだ？あと一つ。でも少し遠くに。通ってばかりで失礼でしょうが、クロードと呼ばれるお気持ちは？噂は所詮噂。仲間がおらねばとうに死んでおる。謙遜なさらずとも。これまで生き延びたのも足立家の僧侶や野党のおかげだ。皆の働きは語られぬが感謝しておる。いや、先生が立つ前にそなたの家へ急ぐぞ。最後の罠はもう少し先にあります。あれです。何か取れてるかも。ああよかった、獲物取れたのだな。これで飢え死にせずに済みそうです。何を見ておる？本土、猛虎も戦もない地。あそこなら生き直せる。本土へ渡れたとしたら何をする？京都で小さな宿を開きたい。琴でも習って雅な着物を着た人たちが止めどなく泊まりに来て、下男が金を巻き上げる。京都が大騒ぎになるな。吹雪そうだ。行こう。先生がお待ちでしょうからね。へいや！ひどく吹雪いてきました。どうか離れずに。それならば俺の後ろに乗ってはどうだ。今なんと？気にするな。急げ。Oh!
皆が噂したがるはずですね。家はどこだ。この近く。さあ、よし。ここです。お入りください。優しい方だと思いましたが、先の戦いではまるで島のためなら鬼にもなろう。私たちは辛い過去を背負い、心に闇を抱えています。そうでなければ生きられない。先生も似たようなことをおっしゃったが、お前が言うと自然に聞こえるな、トモエ。先生曰く私は敵を見くびる癖があると。俺を殺そうとしなかったな。なぜだ。猛虎に裏切られたの。技を盗まれた挙句に捨てられたか。抗っては見たものの、旧兵を全て倒すなど無理だった。つまり助太刀がいるのだな。だが我らで十分。どこが狙われるか知りたいでしょ。三人で奇襲を仕掛け打ち滅ぼせば私の気も晴れる。先生のお気持ちを聞かねば。ジン、止まっていってよ。いや、トモエ、すまんな。かかってこい。
逃がしてやる。酒井様、ありがとうございます。さあ早く逃げよう。どうぞお受け取りください。地上に勝負。ヤクザどすんぼ。人手が増えて嬉しい限りだ。細村がいたよ。紫の鎧を仕立て直しましょうか。酒井、守備はどうだ。知らせがあります。巴と話しました。蒙古に裏切られたそうです。目の前におってなぜ生かしておいたのだ。
旧兵が先陣を敷いております。巴は共に一掃したいと。隙をついてわしらの首を跳ねるつもりかもしれん。殺そうと思えばいつでも私を射抜けました。あやつを信じて報われた試しなどないがな。信じておりません。なれど我らも巴も助力を必要としています。乗ってやるとするか。肩をつけてやる。キリはせぬ。猛虎をたたえておったな。見返りは何と約束された？断れば殺されるだけ。今は守り手の弟だけが頼りです。ノリオを知っておるのか？戦支度をしております。お連れいたしましょう。急げ。さあこちらです。あれはノリオが知ってのことか？杉寺を奪い返すまで猛虎に疑われぬよう従うふりをしろと。あやつが言ったのか？ええ、あなたを手本にしたと聞いています。クロード様から学んだことをよく話していますよ。道中様、なぜお戻りに？クロード様です。ノリオは港中におります。猛虎の気を引け。そして小勢を両脇に送り込む。火を隠れ蓑にするのだ。酒井様、皆の者、酒井様とお話をしてまいる。よく来てくれました。こちらへ。杉寺を奪い返すつもりらしいな。稽古を積みました。十分なほど。見知った顔がおったぞ。赤島の者です。櫛寺にも使いを送りましたが誰も来ておりません。あんなことがあってはな。櫛寺がおらずとも寺は奪えます。あやつらが戦えると思うか？我らでこと足ります。ならばなぜ巻き込む？杉寺を奪えば戦に加わったおのおのが島中に話を広める希望の使いとなれます。それは我らではできぬこと。皆の力で勝たなければなりません。いつ攻め入るのだ？夜明けに仕掛けます。クロードと共に杉寺へ参ろう。よし。おお！兼太の木はお仲間だけで取り戻したのですよね。心もとなく思いましたか？策通りにことが運ぶかずっと不安であった。兄や仲間がいなければ同じ気持ちになります。兄にもいてもらいたかった。そばにおるはずだ。皆に好かれておるのだな。兄の七光です。
杉寺に攻め入るわけも知っていますしね。ここの民は下方者だ。街道を外れましょう。こちらへ。寺は杉林の向こうです。僧は捕虜にされておるのか。いえ、すぐには殺されないよう猛虎に従わせています。考えたな。間もなくです。息を吸え。止めたままでは戦えんぞ。わかりますか。我らも長い付き合いになるからな。ノリオ、クロード様、急ぎ駆けつけました。串寺が味方とは心強い。杉寺と赤島、串が一つにまとまりました。山門から攻めるのか。はい、その隙に両脇から敵を囲みます。俺はどうする。あなたは策に構わず思うままに戦ってください。みんな離れずについてきてくれ。今日死ぬ者は誰一人いない。たとえ倒れてもその名は永遠に肩に継がれよう。
堺様、寺を取り戻したな。ここで暮らしていた時は兄も方針も住職も生きておりました。今日からまたやり直せばよい。本堂へ行きましょう。何か壊されていないか確かめなくては。さあこちらです。ノリオ、堺様。どうした。この中に入ってはなりません。あるというのです。いかなる害を受けても失うわけではありません。外側は内のようですね。何も盗まれていないじゃないか。ね、ノリオ。兄さん。牢から連れて行かれた時、てっきり猛虎に全て教えればお前だけは逃がすと言われて。俺は生きてるよ。傷一つない。昼食のことを言ってしまった。方針、櫛寺、赤島も構うものか。ずっと耐えてきた。会いたくてな。こんな姿で生きられない。生きてくれ。ノリを頼む。やれ。堺様、よろしいですか。ああ。ハーチュという名だそうです。そいつが兄を生きたまま焼き、手足を切り落としました。ハーチュとやらは死んだのか。まだ息をしてる。ノリオ、兄君は守り手らしく勇ましく死んだ。どこがです。
ハーチュの所在は私が突き止めます。その後手を貸してください。いいだろう。雪が降りやんだら別れを告げます。